ガチでセミだけど質問ある。はよ夏到来してほしいんご。そんなわけないだろ、嘘つくなよ。いや、ほんまやでガチで本は。すまん泣きたくなってきた。にーん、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 にーん。この背にたくさん。お前ら耳うるさいんだけど黙れないの。黙れをかけるぞ、ピュ。食糧危機になったら真っ先に食ってやるからな。本当に寿命は1週間なの。地上出てきてからに3週間ってとこやな。記者じゃこで記者。ふう、そろそろワイも潮時かもしれん。あたり。数週間でくたばる雑魚虫は Y が標本にしたるで。今やセミファイナルバカバカ。そろそろガチのマジで最後かもしれん。にーん、にーん、じじ、にーん、にーん。安らかに。